船橋市立船橋高等学校。ヘッドコーチ井上智先生。27年間の思いをつないだ53人の心を一つに一船心込めでスターティングファイ4番福島ルー6番赤橋ビズホー10番和田リーダー。代わって白のユニフォーム千葉経済大学附属高等学校。ヘッドコーチ池端直樹先生。Celebrate like you won the war. Guess you forgot what I'm fighting for. アシスタントコーチ千葉修一先生。マネージャー佐藤美香子先生。真っ赤に燃えている経済は今年の冬も熱く冬は千葉チャンピオン Yes we can do it 経済スターティングファイ4番ジャパンスミヒナタ5番坂口彩香6番牧野9番高島リオ11番メンディー